あ、なんか表情良くなってきたね。あ、力入ってきた。よしよしよし。うん、自分で動こうとしてくれればね、もう倒れてもいいですからね。よしよしよし。あ、頑張れ頑張れ頑張れ。おお頑張れ。じゃあ頑張れ頑張れ。頑張れ。おいいぞいいぞいいぞ、うん、いい。鼻の横。猫ちゃんちょっと手が短いから。クリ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 
ああ、ふーちゃん。いいですよ。すごい足が開いた。ほりゃ、ほりゃ、ふーちゃん。ふーちゃん。おお、引っ込めた。後ろはね、ほんと力強くなって。背骨を腰も足ですね。よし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 。あ、怒った。ふーちゃん、ダメだよ。頑張れ、頑張れ。そうか。足先嫌いですもんね。だけどこう大事なんだよね。ちゃんとした水なんだ。おおお。さっき感じたぞ。お。ふーちゃん、おおお。足キック。大丈夫ですか、先生。大丈夫ですよ。よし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 。起立する補填する力なんだよな。よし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 。すごい顔しちゃう。左両両線。よしよし。よいしょよいしょ。なんか怒ってあ、怒ってる。ふーちゃん。怒ってきた来た。そかそか。よし怒ってきたか。そかそか。1、2、3、4、5、6、7、8、9、7、8、9、1、2、3、4、5、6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 、7、8、9、
噛まないでね。お、お、お、立った勝った。立ったよ。すごい。お、すごいふーちゃん。立ったよ。あなた立てたやったー。やん。すごい。病院に来てからまだ1週間経ってないのに、すごい。すごいね。お、歩くか。お、歩いた。お、歩いた。いかんいかんいかん。出ちゃいかん出ちゃいかん。やったー。すごいね。ふーちゃん。おお、頑張って頑張って頑張って頑張ったよ。よしよしよし。頑張ったよ。頑張ったね。
養老線ね。あ、怒ってきた。良くも悪くもね、怒りもね、パワーだからね。おそらく首と肩から一番凝ってると思うんですよね、この病院は。はい。普通の猫ちゃんでもこんなにおとなしいもんですか？いや、そんなことないですよ。いや、おとなしい子もおとなしいです。あワンちゃんでも嫌がる子嫌がりますからあ、ね。ああ。お、お、ふちむね。しまった。気まぐれだから。ねねがね。お、頑張れ。ふちゃん、あいよが、大丈夫。おいで。ふちゃん。お、だいぶ動けるようになって。お。すごいね、ふーちゃん。よし。お家帰ってご飯食べれた。よし。あんたすごいね、なんか昨日より全然元気出てきた。取らないからね、頑張ってあげてね。なんかすごい歩きようね、今日ね。どうしたの？お、来るね。乗ってくる。来るね。文末想定。よし。5、6、7、8、9、10。よし。くり。よいしょ。くり。おー、上手。疲れたね。よし。今日は怒らないんだな。やばか。おお、疲れてきたか。いいよ楽にして。なかなかこういう体勢が多いんですよね。で、なるべくこの体勢じゃなくて伏せをした状態にするとなんか。伏せをした状態からの方がいいんですね。おお、そう、補定したら歩けるようになったんだな。あ、おお、もうすり寄ってきてますね。認識してんですね。いいですね。ああ、いい。
ぶつかるよ。ゆうちゃん、よしよし。どうした？来る？来ると思ったのに。よし。おお、乗ってきた乗ってきた。おお、登ってきた。後ろ足はなんか強いんで、あれなんですか、前足がですね。前、よしよし。よし